ようございます。ミントです。みなです。8月1日土曜日、海外テックニュースです。今朝は4本です。トップは Google の発表によりますと、Google Earth に追加したばかりの AI 画像生成機能を公開からわずか1日で一時停止したというニュースです。衛星から見た景色、貿易のルール、電力網の使われ方まで、今日は4本順にお伝えします。 NPR によりますと、 Google は7月30日 Google Earth に新しい機能を追加したと発表しました。地図上の好きな場所をズームしてクリエイトイマージュを押し、見たい景色を言葉で入力するだけでその場所の AI 生成画像を作れる機能です。ところが発表からわずか1日後の7月31日 Google はポリシーに違反するように見えるスクリーンショットが共有されているのを確認したとして、この機能を Google Earth から一時的に取り下げると X への投稿で発表しました。衛星から撮ったみたいな画像を誰でも簡単に作れちゃうって、それってそんなに危ない話なの？ NPR 自身もこの機能を試し、実際には起きていないイランカーブ島の火災や米議会議事堂の浸水といった画像を確認のためのデモとして生成できたと報じています。オープンソース調査を行うベリングキャットの研究者ジェイク・ゴーディン氏によりますと、衛星画像はこれまで偽造が難しいために紛争地域や災害現場の出来事を確認する重要な手がかりとして使われてきました。ワシントンポストの視覚調査担当記者エバン・ヒル氏も、社内でどこまで検証された機能なのか疑問だと X に投稿しています。 Google は生成した画像にはジェミニなど他の Google 製品で検出できる電子化指針数 ID をつけていること、有害なテーマでの生成は防いでいることを説明していますが、いつどんな条件で機能を再開するかはまだ明らかにしていません。続いては AI が実際に体を持って動く分野をめぐる貿易のルールの話です。ロイターによりますと、米連邦通信委員会 FCC は7月28日、主に中国メーカー製とされる新しい人型ロボットなどやデータセンター向けの電力変換装置インバーターを安全保障上の懸念がある機器のリストに加える手続きを進めていると報じられました。監視やデータ持ち出し、遠隔操作のリスクを理由に挙げています。 FCC の認証をすでに得ている製品はそのまま販売を続けられますが、新たに対象となる機種は米国内で商用販売するための認証を得るのが難しくなります。フォーブスの分析によりますと、背景には中国のロボット産業の規模の大きさがあります。国際ロボット連盟の推計では、中国国内で稼働する産業用ロボットは総数でおよそ200万台、日本のおよそ 4.5 倍です。さらに2024年の年間導入台数だけでも世界の 54%、およそ29万5000台に上ります。中国製のロボットを締め出したらアメリカのロボット業界は強くなるの？それとも中国側は黙ってないの？ロイターによりますと、中国商務省は7月30日、今回の措置について安全保障を名目にした中国企業への差別だと非難し、対抗措置の可能性に言及しました。フォーブスが引用した別のロイター報道によりますと、中国の代表的なロボット企業ユニツリーも上場申請書類の中で、米国の規制強化が海外での成長に打撃を与えかねないと警告しています。同社の売上のうち最大でおよそ 20% を米国が占めてきたとされています。アメリカのロボット企業に時間的な猶予を与える措置になるのか、それとも安価なロボットや開発用の部品へのアクセスを失うことになるのか、フォーブスの分析はどちらとも言い切れないとしていて、中国が実際にどんな対抗措置を取るかもまだ分かっていません。次は AI を動かす電力そのものをめぐる大きな投資のニュースです。業界専門誌パワーマガジンとパドゥーカアメリカンエネルギーハブ連合の7月29日の発表によりますと、投資会社ブルックフィールドと電力大手ネクストエラエネルギーを中心とする企業連合が、米エネルギー省 DOE が持つケンタッキー州パデューカの敷地に1000億ドル規模の民間資金による AI データセンター団地を建設する計画を発表しました。このパデューカの敷地は1952年から2013年まで稼働していた冷戦時代の旧ウラン濃縮施設の跡地です。データセンター専用に最大2ギガワットの天然ガス発電と最大 2.6 ギガワットの蓄電設備、合わせて最大 4.6 ギガワット分の電源設備も新たに建設され、2031年に建設完了。2032年の全面稼働時には最大 1.2 ギガワット超の演算負荷を支える計画です。こんな巨大なデータセンターができたら、近所に住んでいる人たちの電気変わって上がっちゃうんじゃないの？ネクストエラエネルギーの CEO、ジョン・ケッチャム氏は、データセンター側が自分たちの電力とその設備を自前で用意し費用も負担するため、既存の利用者の電気料金には一切上乗せしないと説明しています。これは Amazon、Google、メタ、マイクロソフト、オープン AI、オラクル、
XAI など大手テック企業とホワイトハウスが結んだという自主的な取り組みに沿ったものです。ただしこの制約はあくまで自主的なもので、法的な強制力はありません。今回の計画についても、契約書の細部はまだ交渉中とされていて、電力の卸売・小売の取り決めには、ケンタッキー州の公益事業委員会の承認も別途必要です。最後は、すでに動いている AI データセンターをめぐる電力とその使い方についてのニュースです。下院エネルギー商業委員会の筆頭民主党議員フランク・パローン氏は7月29日付の書簡で、スペース XAI、QXAI のイーロン・マスク CEO に対し、テネシー州とミシシッピ州にまたがる CO ロス US データセンターについて、記録の提出と現地視察を求めました。書簡は、テネシー州側の CO ロス US1 で大気汚染防止に必要な許可を得ないまま35機のガスタービンが稼働していると主張していて、書簡が引用する分析では、郡内で3番目に大きいオゾン汚染源だとされています。ミシシッピ州側の CO ロス US2 でも、少なくとも60機が無許可で稼働していると書簡は主張しています。パローン氏は、これまでの委員会スタッフとの面会でも、スペース XAI 側の質問への対応が他社と比べて最も消極的で、担当者の説明も不十分だったと批判しています。議会からそこまで指摘されて、スペース XAI 側は何か答えてるの？テッククランチによりますと、パローン氏の書簡と同じ週、スペース X 自身は7月30日に仮設のタービンを段階的に撤去し、1.2 ギガワット規模の恒久的な天然ガス発電所に切り替える計画を発表しました。現在稼働中のタービンは自社の説明で69機で、書簡が主張する95機以上とは数字が一致しておらず、その違いの理由は確認できていません。ミシシッピ州の許可申請書類によりますと、新しい高級施設は41機になる予定で、スペース X によると既存タービンの完全な撤去は2027年7月の見込みだとしています。スペース X 側は、タービンが搬入時のトレーラーに乗ったままなので許可は不要だという立場ですが、テッククランチは、タービンの規模や使い方から連邦の規則上は許可が必要なはずだと報じています。この一連の仮設タービンをめぐっては、公民権団体 NAACP と環境団体サザンエンバイロメンタルローセンターがすでに訴訟を起こしていて、米司法省は6月、この訴訟で、無許可タービンは国家、経済、エネルギー安全保障に関わる問題だとしてスペース X 側を支持する見解を示しています。パローン氏の今回の書簡そのものへのスペース XAI からの回答は、現時点では確認できていません。今日お伝えするニュースは以上の4本です。この番組は毎朝この時間にお届けしています。チャンネル登録をしておくと明日の朝も受け取れます。今日の4本に共通しているのは、 AI がデータの中だけでなく、衛星画像やロボットの体や電力網といった現実の側にはみ出してきていて、それぞれの場所で別々の摩擦が同時に起きているということです。以上、海外テックニュースでした。みなとミントでした。